神戸大学のオープンイノベーション機構の目指すところは、企業の皆様の事業への思いと大学の地を結びつけ、社会に新たな成果を提供することです。その実現のために、まずは企業の皆様と連携して最適な出口戦略を描き、次いで研究サポート体制を構築し、企業の要求水準を満たすマネジメントを実現することをミッションにしております。企業の皆様と大学の研究者との間を取り持ち、方向付けしていく役割を我々は担っています。その主役がクリエイティブマネージャーで、本学では十数名が在籍しています。いずれも産業界での実績を積んだ人材であり、産業界と大学との架け橋になれると確信しています。これから我々が発足当初から主要4分野と位置づけている活動をご紹介します。神戸大学ではポートアイランドの国際がん医療研究センター ICCRC を拠点として、次世代医療新規医療機器の研究開発を進めています。 ICCRC では特にがんに対する先進的外科的治療を推進し、産学連携による国産手術支援ロボットの開発に取り組んでいます。我々神戸大学はですね、メディカロイドと一緒に開発してまいりました国産の手術支援ロボット火の鳥がですね、昨年の8月に上市されまして、12月から実際の手術を始めております。この火の鳥を使ってですね、遠隔手術という実証実験をここでやっていくことになります。でこの手術室の中にもですね、 5G のアンテナがありますけども、それを使ってですね、その 5G のネットワークを使った遠隔手術というものを実現させていきたいというふうに思っています。神戸大学の先端バイオ工学研究は、スマートセルと呼ばれる目的の物質を非常に高い効率で生産できる微生物の構築を進めています。そしてバイオファウンドリーと呼ばれる専用のバイオ実験工房にて、その作業が進行されています。私どもは世界に誇るゲノム編集とかゲノム合成とか、非常に先端的なバイオテクノロジーを開発していること、それのみならず、それをデジタルとロボティクスを活用して融合していくことにより、迅速かつ正確に目的の生産微生物を構築する世界最先端の統合的な研究を実施しているということであります。現在多くの企業様にこの点を高く評価いただいておりまして、我々は様々な研究開発を多くの企業と共同で進めさせていただいております。脳を健康に導くまちづくり、スマートブレインシティの実現を目指したスマートヘルスの取り組みを始めました。内閣府インパクトという大規模な国家プロジェクトを通じて、脳の健康状態を指標化する BHQ を開発し、国連の機関によって国際標準に承認されました。現在 BHQ を活用し、様々な業界の企業様と脳に良い製品サービスの開発に向けたコンソーシアム活動を行っています。風力や太陽光発電は季節や時間帯、日射や風の強さで大きく変動します。しかし水の電気分解を利用して発生する水素を蓄えておけば、必要な時に水素から電気に変換できるので、再生可能エネルギーは無駄なく利用できます。液体水素は液化すれば体積が約800分の1になりますから、貯蔵輸送効率が極めて高くなります。そこで私たちは大学の練習船である深い丸に液体水素を搭載し、航海中の揺れなどによる液体水素の熱流動挙動に関する試験研究を行うなど、基礎研究のみならず実利用のための問題解決にも取り組んでいます。液体水素の研究を通じて海洋再生可能エネルギーの導入拡大を目指し、総合的な研究開発の推進に努めてまいります。この4分野以外にも拡大すべく活動中ですので、大学の地と企業活動との競争について議論する機会をいただければと思います。